恩師が1984年のそのロサンゼルスオリンピックでメダル取ったって言ったじゃん、はい、まあ8年やったその先って2028年なんだよね。ロサンゼルスオリンピックが当たらんもんね。おー周りはね、意外になんかもうここで山本選手は引退を決断するのかなとか。オリンピック終わって、うん、その、まあ、ご家族とかあと恩師の方と、うん、あと連絡を取られたと思うんですが、うん、どのようなお話をしましたか。親はね、また次頑張ればいいっていう風にでね、結構あっさりしてたんです。あで恩師がね、すごい印象に残ってるのが96キロ級で今回挑戦したんだけど、なんか言われるまで思ってなかったんだけど、96キロ級で挑戦したのは去年コロナになって、はい、でオリンピック延期になりました。でそっから体重を増量してで今回臨んだんだけど、たったその1年間だけしかその96キロ級っていうのをやってなくて、本主が言ったのは96キロ級を1年目でそんな結果を出せると思うな、1年目でそんな甘い世界じゃないだろう、うん、ましてや世界のその重量級のカテゴリーでそんな1年ちょっとでその結果出せるようだったら誰も苦労しないと。見てる方でもご存知の方は多いと思うんですけど、うん、96キロ級って山本選手の元の適正体重からかなり増量して挑んだ、まあ、ルールの改正があって、うん、今回体重を大幅に増やして臨んだ96キロ級だったので、うん、まあ、その時点でかなりなんというか不利というかアドバンテージというかあるなっていう感じ、うんうん、ではありました。だから次もう一回挑戦しろと、3年後だったら4年目やと、4年あれば十分やろと。でその4年挑戦してもしダメやったらその次目指せばいい、そしたら8年、96キロ級を8年やったら一人前の選手になれるから、だから常に挑戦し続けろっていうのは言われて、本氏が1984年のそのロサンゼルスオリンピックでメダル取ったって言ったじゃん、はい、でその8年後って、まあ、8年やったその先って2028年なんだよね。ロサンゼルスオリンピックが当たらんもんね。おー、これなんというか、なんかね、そうすごいですね。そこを目指せって言うんだよね。鳥肌が立ちましたよ。そう、俺もそれを目指してたんだけど、恩師がそれを言うとは思ってなくて、うん、だからもうそこまで やってみようかなと。だからその言葉言ってもらえると思ってなかったから、そう、周りはね、意外になんかもうここで山本選手は引退を決断するのかなとか、そういったことを言う人もいるんだけど、なんか俺自身はもうちょっとやりたいなと思ってたし、恩師はもうちょっとどころじゃなくてもうそのもっと先を見てたから、確かにね、いや1年じゃ結果出ないよね。これから、うん、そのパリに向けて、うん、なんというか意気込みというか、うん、まだちょっとオリンピックが終わったばかりなんですが、うん、もしありましたらちょっと教えていただきたいですね。そうだね、まあ手術したからとにかくこの怪我を完全に完治させた状態で復帰したいから、しばらくは、まあ、ウエイトリフティングができないんだけど、まあでもこう復帰したら、まあ、痛みもない状態でできるわけだから、まあ、前の自分よりは必ず成長できると思うし、ただその分周りのね、その日本選手これからライバルであるになる選手たちも、まあ、それだけ力もつけてくるだろうから、まあ、東京オリンピックよりも厳しい選考レースになると思うんだよね。でかつまたね、東京オリンピックでもその実施階級が減らされたように、パリオリンピックでは次7階級だったのが5階級になるんだよね。2階級も減らされる。なかなか選手としては厳しいですね。 その、まあ、その減らされる階級にいる選手は、うん、そうだから今年の12月にそもそもね、そもそもオリンピックがにウエイトリフティングがその実施されるかされないかの決定があって、それ以降に多分その実施階級が発表されてってなるんだけど、そこに自分の階級がうまく当てはまってることを願う。でその上で、まあ、強化して次は確実にメダルを取れるようなそういった強化をしていきたいから、うん、だからその、まあ、怪我もあるしだけど、でもあと2年ぐらいある中で十分だと思うから、だからそこをうまくね、時間を
計画を立てて、次こそは必ずメダルを取るっていうのを約束したい。いや、僕たちはもう、うん、まあ、間近で見れることがすごい嬉しいんですが、応援して、うん、いきたいと思います。階級減らされるんですね。階級減らされる。うわー、確かにウェイトリフティングがそのオリンピック種目から外されるかもしれないっていう話も、うん、まあ聞いたこともあったんで、うん、なかなか厳しい世界だなっていうのは、うん、すごい感じるところではあるんですが、でもね、どんだけ減らされようが、あの強いやつは出れるから。あ、うん、自分がその選手であればいいだけの話だから、そんな出れるか出れないかの選手はそもそもメダルは絶対取れないから、俺が目指してるのは、今日本選手が目指してるのは、みんな口を揃えて言うのがメダルを獲得したいって言ってる選手がほとんどだから、だからそんな出れるか出れないかの選手たちはもうそもそもオリンピックには酔ってないと思うんだよね、うん、だから、うん、本当に強い選手は多分減ったところで別に関係ないと思う、階級はね。ただその日本選手の中でそれだけのモチベーションを持った選手たちがいる中で選考レースをするっていうのはかなり厳しい。それを覚悟して俺は臨みたいと。さらに今回よりも12月の全日本選手権終わって、まあ、春のアジア選手試験見て、うん、なかなか過酷なスケジュールというか、うん、過酷なことやってるなっていうふうに旗から見て、またさらにおそらくその選考レースは厳しさを増していくということで、まあ、これから本当に応援していきたいと思いますので、うん、また引き続き追ってインタビューしてください。ぜひしてください。よろしくお願いいたします。はい、改めまして、東京オリンピックお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。